前回はあとを使って肯定文と疑問文の作り方を教えました。今回は否定文の作り方を教えたいと思います。では始めます。まず最初は新しい単語から紹介させていただきます。ディリ、ディリ、ディリ、ディリは日本語で家のことです。はいの反対の家です。はい。で、はいはおおです。おおなんですけど、でも私たちビサイ人たちはおおじゃなくておって言うんですよ。例えば、マヤって呼ばれたらおおじゃなくてマヤって呼ばれたらおです。おだけ言います。まあ、おでいいです。おでもいいし、おでもいいです。でもおの方が使いますね。はい。ディリは家、おははいのことです。はい、次はなあです。なあはありますのことです。あります、います。なあです。はい、なあの反対はわらです。わらはありません、ない、いません。わらです。はい、次いきます。次はカロンは今です。カロン、今です。で、カロンアドラワ。これはカロンです。です。カロン。こっちは字がありますので、カロンです。カロンアドラワは今日です。カロンアドラワです。はい、次。かがびい。かがびいは昨晩のことです。かがびいです。はい、次はオグマは tomorrow 明日のことです。オグマはい。最後の2枚です。かがはぽんは昨日のことです。かがはぽんです。はい、最後はかがにははさっきです。かがにはなんですけど、かがになという人も多いんです。HON にしています。かがには、かがになです。でも私はかがにはって言ったら長いので、私はこれを読まないようにしてるんですよ。がにはって言います。もうガニハでも OK です。ガニナ、ガニハ、カガニハ、カガニナはすべてさっきのことです。どっちが言いやすいのかを決めてください。でも私はガニハって言います。はい。で、次は先に習った時間、時、タイムをセンテンス、文に入れましょう。はい。もう一回いきますよ。私は明日レストランに行きます。私は明日レストランに行きますという文章を作りましょう。まずは私はレストランに行きますだけです。Muat ko sa restaurant ですね。Muat ko sa restaurant で、明日はその明日時はいつも文の後ろか前に置くんですよ。でも後ろの方がいいかな今回は。はい、いいですか？はい。そしたら私は明日レストランに行きますわ。Muat ko sa restaurant ugma になります。Muat ko sa restaurant ugma。Muat ko sa restaurant ugma です。わかりましたか？はい。次はにアットですね。にアットは過去形です。はい。私は昨日じゃない。これは昨日じゃない。はい。ゆべ、昨晩。そうですね。日本語忘れました。昨晩。私は昨晩銀行に行きました。私は昨晩銀行に行きましたっていうのはにあっとこさばんこかがびい。にあっとこさばんこかがびい。にあっとこさばんこかがびい。にあっとこさばんこかがびいです。はい、最後は現在進行形のパートを使いましょう。はい。で、ボティカです。ボティカです。私は今、ボティカに行っている途中です。私は今、ボティカに行っている途中です。今はカロンですね。パートコ、さ、ボティカ、カロン。
paadto ko sa butika karon. Paadto ko sa butika karon. Paadto ko sa butika karonです。簡単ですね。わかりましたか？最後には否定文の作り方に行きます。2つあります。はい。dili と wala を使います。dili はmuadto と paadto だけです。未来と現在進行形です。いいですか？で、wala はniadto です。過去形のことですね。はい。文の形はこんな感じです。肯定文の時は最初に来るのは動詞なんですけど、ここは dili です。で、次はこうです。で、次は動詞です。こうと動詞の位置が変わってます。ここは動詞でこう。ここはこう動詞です。いいですか？ディリコは嫌って意味ですよ。嫌です。嫌、嫌いって意味なんですけど、はい。文の方に行きます。最初はモアッドとパッドです。これは現在進行形と未来形ですね。ディリコ、何々、さあ、何々です。はい。では、文を作りましょう。レスタオランですね。レスタオランです。私はレスタオランに行きません。私はレスタオランに行けませんというのは、ディリコ、行けません。モアッド、さあ、レスタオラン。ディリコ、モアッド、さあ、レスタオランです。ディリコモアッド、さあ、レスタオランです。これは普通の言い方です。はい。では、時間を入れましょう。時間、ここですね。はい。私は明日レストランに行きません。私は明日レストランに行けませんっていうのは、Dili ko muadto sa restaurant ugma. Dili ko muadto sa restaurant ugma. Dili ko muadto sa restaurant ugma. これが普通の速さです。Dili ko muadto sa restaurant ugma. Dili ko muadto sa restaurant ugma というのは、私は明日レストランに行きません。はい、次はパッドを使いましょう。パッド。私はバンコに行っている途中です。私は今バンコに行っている途中ではありません。そうですね、否定文だったんですね。すいませんでした。私はバンコに行っている途中ではありませんです。Dili ko paadto sa bangko. Dili ko paadto sa bangko.いいですか？じゃあ、私は今バンコに行っている途中ではありませんというのは、ディリコパアットサバンコ今カロンです。ディリコパアットサバンコカロン。ディリコパアットサバンコカロン。ディリコパアットサバンコカロンです。ディリコパアットサバンコカロンです。はい、最後には過去形です。過去形はギリじゃないです。わらですね。わら。私のカードはどこに行きましたか？はい、こっちです。はい、わらです。わら。わらはないです。過去形にしか使いません。いいですか？わらこにあとさ何々どこどこ場所です。例えば、私はお店に行きませんでした。私はお店に行きませんでした。いいですか？Wala ko niadto sa tindahan. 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 いいですか？はい、ここは時間、時を、タイムを入れましょう。さっきにします。さっきはガニハ、カガニハ、ガニナ、カガニナ。4つあります。どっちでもいいです。はい。じゃあ、私はさっきお店に行きませんでした。私はさっき店に行きませんでしたというのは、wala ko niadto sa tindahan kaganiha. Wala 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 ko niadto sa tindahan kaganiha です。こっちが早口です。Wala ko niadto sa tindahan kaganiha.
wala ko ni adto sa tindahan kaganiha wa watashi wa sakkiお店に行っていませんでした。終わる前におさらいをしましょう。レストランです。レストランという場所を使います。Dili ko muadto sa restaurant ugma. Dili ko muadto sa restaurant ugma wa 日本語では私は明日レストランに行きません。私は明日レストランに行きません。Dili ko muadto sa restaurant ugma. Dili ko muadto sa restaurant ugma です。次は過去形です。wala ですね。過去形。私は昨日レストランに行きませんでした。私は昨日レストランに行きませんでしたは wala ko niadto sa restaurant kagahapon. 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 Wala ko niadto sa restaurant kagahapon です。いいですか？はい、では最後にはレストランとパアッドですね。私は今レストランに行っている途中ではありません。私はレストランに行っている途中ではありません。Dili ko paadto sa restaurant karon. Dili ko paadto sa restaurant karon. 私は今レストランに行っている途中ではありません。Dili ko paadto sa restaurant karon です。今日の微細語のレッスンはここまでにします。質問とかご意見とか習いたいこととかがあれば下のコメントボックスに書いてください。では、さよなら。